皆さんこんにちは、にわせよ編集長マジです。今日は2020年韓国で最も見られた韓国ドラマランキング、イエイ。はい、とあるサイトで各国のネットフリックスの視聴ランキング、いろんな国のランキングが見えるんですよ。その中でも韓国の2020年のランキングがちょっと興味深かったので、そちらを今日はお伝えしていこうと思います。それではどうぞ。第7位、温度せよ1988です。数年前のドラマになるんですが、温度せよ1988はソウルオリンピックの年を舞台にしたドラマなんですけれども、まあ温度せよシリーズね、知ってる方たくさんいると思うんですが、1988はパク・ボゴムさんと、あとヘリちゃん、ガールズデンね、ヘリちゃんが出ていて大人気だったドラマですね。私もよく見返すドラマの一つなんですけど、温度せよシリーズって女の子の未来の夫を推測するみたいな感じの進め方のドラマなんですね。で、結局そのヘリちゃんは誰を選ぶんだろうみたいな視点で見ていくことが多いんですけれども、このパク・ボゴムとの相性も最高なんですよ。第7位が応答せよ1988でした。第6位、青春の記録です。これは日本でもたくさんの方ご覧になったんじゃないでしょうか。青春の記録はパク・ボゴムと、あとパク・サダムちゃんが出演しているドラマで、俳優志望の男の子とメイクアップアーティストの卵、その2人がどういう青春時代を送り、まあ、関係がどう発展していくんだろうっていうドラマだったんですけれども、あのこちら私動画も語っておりますので、ぜひご覧いただけたらなと思います。パク・ボゴムがかっこよくてね、あとヘイヨとね、最終回だけはちょっと異論がありますけれども、まあそこは置いておきましょう。第5位はスタートアップです。記憶に新しいドラマですよね。スタートアップはスジとナムジヒョクとキム・ソノさんが出演されているドラマでして、スタートアップはこう、どっから説明したらいいんだ、スタートアップって、あの夢は若者の話です。まあ一人の女の子が起業して、そこでチームで会社を大きくしていこうとか、それぞれの出会い、別れ、試練みたいなところで頑張る勇気、そして元気をもらえるドラマになっております。何回見ても第1話で泣けるっていう、あの第1話大号泣ですので、ぜひ皆さんもハンカチを持って見ていただけたらなと思います。第4位はハートシグナルです。韓国初の恋愛ドキュメンタリー番組で、日本ではアベマ TV とユネクストで見れるのかな、まあなんかいろいろ問題があるっていう風にも言われていて、ちょっとテラスハウスに似ている感じです。男女6人が一緒に住んで関係を深めていくっていうんですが、ちょっとルールが面白くて、1ヶ月共同生活をするんですけど、たとえ気になった相手がいても同居終了の1ヶ月後まで直接告白することができないとか、毎晩自分の正体を明かさずに気になる異性に1人だけメッセージを送るとか、なんかいろんなことがあるんですよね。視聴率もかなり良かったと思うんですけど、こちらが第4位となってました。じゃあ次、第3位は最後だけど大丈夫です。はい、最後だけど大丈夫はキム・スヒョンさんとソエイジちゃんが出てるやつですね。キム・スヒョンさんが発達障害を持っているお兄さんの弟の役を演じていて、で、童謡作家のソエイジさんが演じる役の女の人と、運命ですよね、これは。運命の出会いから、どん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 秘密が暴かれ、人生って何なの？生きるって何なの？トラウマって何？みたいなところを探っていくドラマになっております。こちらが3位。なんか私の中で結構意外だったのが、やっぱり注目度高かったんだ。でも3位なんだなっていうのも結構ね、意外だったなっていうポイントでもあります。ちょっと足がしびれてきた。では続いて第2位は秘密の森です。チョスウンさんとペドゥナさんが出ているドラマでして、検察官と検事っていうところで物語が発展していくんですけど、これも韓国でかなり話題になっていて、軽い気持ちで見れる系じゃないと思います。結構ちゃんと心構えして見ないといけないタイプ。日本のランキングには入ってなかったので意外かなと思います。韓国って結構検事系のドラマ視聴率いいですもんね。弁護士とか検事とかお医者さんとか、あ、ちょっとネタバレしたかも。じゃあ続いて第1位いきますよ。第1位、賢い医師生活です。おめでとうございます。韓国のネットフリックスで2020年最も見られたドラマは賢い医師生活でした。いや、わかるな。いや、これね、賢い医師生活ってまあどっちかっていうと同期愛だったり仲間みたいなところは結構フォーカス当たってるかなと思うんですけど、これ TBN の再放送視聴ランキングみたいなのが出てて、 TBN ので、そこでも1位だったんですよ。1位って聞いた時に賢い医師生活が1位なんだと思って、結構意外だなって思ったんですよね。なぜかっていうと、私の周りでもハマってる人すごく多かったんですけど、でも最古とかの方が上に来るのかなっていう風に思ってたんですよ。まあ1位の時にコメントで出口のない魅力で視聴者を引きつけた TBN 番組みたいな感じで書いてて、確かにな、見るたびに一人一人のキャラクターの重要性に気づく、一人の人間としての温かさも感じるドラマだったので、1位なのすごく納得だなっていう風に思
思いました。日本の1位はおそらく愛の不時着かなと思うんですけど、ここでなんで愛の不時着入ってないのっていうと、まあ、Netflix で配信じゃなかったからなんじゃないかなって思います。テレビで放送されていて Netflix で配信されてなかったんじゃないかな。愛の不時着はこのランキングには入っていませんでした。ということで2020年韓国の Netflix で最も見られたドラマベスト7いかがでしたでしょうか。ぜひ皆さんもですね、ドラマを見る時の参考に、まだ見てないドラマがあったらぜひぜひチャレンジしてみてください。本日もご視聴いただきありがとうございます。高評価とチャンネル登録お願いします。インスタとツイッター、そしてトゥーユースとしてノートを発信しておりますので、ぜひ遊びに来てください。それではまたお会いしましょう。アンニョン。